い、ということで今回もやっていきたいと思います。さあ、ってことで次の町へ向かいましょうか。ゴーゴーゴー。え、どこから行けばいいんやろ。下そこからなんやけど。あれ、どこから行けばいいんだ。始まってすぐにプチ迷子になって慌てるアユがなんとか9番道路に出るが、一旦出て右ってこと。9番道路に出たことにまだ気づいてない。あれ、そうやったっけ。違うよね。ん、こんな人おったっけ。え、ってかここどこ、こんなとこ通ったっけこんなとこ通ったっけ。あ、別の方向から出てきたってことかな、今私。トレーナーが出会えば勝負。なんとシンプルな決まり事。シンプル、まあシンプルだけれども。スレビトル岬が勝負を仕掛けてきた。あれかな、出口が下の方に2箇所あったってことか。カマス城。カマスやカマス。なんか他にもカマスおらんかった。気のせいかな。進化系？さん、いい感じ。強い方が勝つ。至ってシンプルだ。目が死んでるよ、大丈夫。魚影めがけて釣り竿を振る。シンプルゆえに奥深いのだ。まあね、釣りは奥深いかもしれない。あ、やっぱりここは9番道路なんやね。何あのポケモン。何タイプですか？てか、でか。え、だいぶでか。野生のブルンゲルが現れた。クラゲかな？水タイプ？雪？雪タイプなんていません。何なんだろう、わからねえ。だいぶわからねえ。何タイプかわからないなら、なんとか捕まえようと頑張るが、ワシボン、ファルスワン、ユキハミド、次々瀕死になってしまう。いけ、こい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 。送る、やったー、ブルンゲルを捕まえた。ふう、捕まえる代償は大きかった。は、よかった。ここまで来たら捕まえたいもんね。ブルンゲルのデータが新しくポケモン図鑑に登録されます。ブルンゲル、浮遊ポケモン、水ゴースト。なるほど。体のほとんどが海水と同じ成分でできている。クラゲやん。沈没船を根城にする。へぇー。あー、やけんゴースト。なるほどね。じゃあそこのアイテムだけ取ろっかな。よいしょ。なんかペリッパー出てきた。満タンの薬を見つけた。イエーイ。あれ、サボテンじゃないの？違うんか。ちょ、私は回復してきます。回復してきました。さあ、てことで進んでいこう。なんか同じポケモンが3体おるな。なんなんやろこのポケモン。野生のひどいでが現れた。ひどいで、関西弁みたいやねん。この子は草タイプ？何タイプやろ。二度蹴りでいこう。ひどいでを捕まえようと体力を減らすが、勢い余って3回も倒してしまう。ついでに体力を回復したてのエースバーンも禁止になってしまい、追加購入したハイパーボールもどんどんなくなっていった。そして、よし来い。どうだ、おお、おっせ、来たー、やったー、ひどいで捕まえた。ゲット。ひどいでゲットに7分ほどかかりましたね。さあ、これで新しくデータが。ひどいで、人手なしポケモン、そのまんまやん。トゲに刺されるとまず痺れに襲われ、やがてかきむしりたくなるほどの痒みに苦しむのだ。つら。毒水タイプか。なるほどね。そしてペリッパーが。ペリッパーも強いんだろうか。とりあえず。待って、今ポケモンどういう感じ？あ、ワシボンも瀕死でしたね。いけるかな。戦いましょう。ポケモンと踊り狂って気分を高めたけどいいの？何がいいのかがよくわからない。ダンサーのリオが勝負を仕掛けてきた。
別にいいんじゃないかな。何を持っていけると判断したのかはわからないが、2匹も瀕死ではなかなか苦戦させられ、結局エースバーンを復活させることでなんとか勝利。ダンサーのリオとの勝負に勝った。わお、あなたたちのコンビ踊るように技を繰り出すんだ。そんなつもりは別になかったけど、ポケモンにはダンスを取り入れた技を覚えさせたいのよね。ああ、まあ、確かに綺麗花とかフラダンスみたいな感じかな。9番道路キルクスの入り江。なんだか怪しげな雰囲気が漂っている。一旦回復しに戻ろうかな回復しに戻ろうかな。これは怖いね、結構。キルクスタワーに戻ります。よし、キルクスの家に戻ってきた。ってことで、エールダンがなんかよからぬ。これは浦島太郎じゃないか亀をいじめてるんじゃないか。スパイクタウンに行けないよ。9番道路は進ませないよ。俺たちエールダンはカジレガメを応援しながら、誰かが水上を越えていくのを邪魔するのだ。カジレガメ応援してるの。え、そこのお医者さんは。はい。ですから、ロトム自転車で水上を渡れるように。あ、この人自転車くれた人もしかして。ジムチャレンジャーさん、いいところで再会しましたね。てか、エールダンの二人お腹出てるけど大丈夫か。自転車をプレゼントして私を助けると思って、彼らをやっつけてください。私らカジレガメを守る。そのためあなたにはジムチャレンジを諦めてほしか。どう？ポケモン勝負する？諦めてほしか？何？あれですか？方言ですか？ポケモン勝負しましょう、じゃあ。カジレガメの応援のため、あんたをボコボコに任します。んなこと言われてもね。エールダンの下っ端が勝負を仕掛けてきた。いつも思うけど、エールダンの下っ端たちって名前ないのか。ねえ、他のトレーナーたちみんなあるのに。なんかかわいそう。何？なんか水の向こう側におるんやけど。よし、ここはエースバーンの二度蹴りで。はい、一発。二度蹴りなのに一発。効果抜群。さあ、来いよ、次も。お、雪はみレベル43。雪はみの、技の数を増やしたいんだ、私。ゴロンだ。水系かな？鳥と飛んでいきますか。ここは。さあ、来いよ。とりあえず名前で勝手に判断したけど、どういう感じ？あ、そっか、こいつか。こいつということは、いや、何だ何だワシボン、飛行か。なるほど。じゃあワシボンで行くよ、私。一回攻撃が飛んだのがちょっと厳しいけれど。あ、耐えて。辛い。耐えて。ツバメ返し。マジでそっち先？やめようよ、そういうの。せっかくの効果抜群。うわー、テンション下がるわ。うわー、テンション下がるわ。エースバーの二度蹴りでそのままいけたやん。そう、ワシボンが無駄に犠牲になってしまった。いつものことです。よし、ここは二度蹴りでいきましょう。わざわざ一旦引っ込めてしまったのに。おっしゃ、オッケー。あれはね、なんかポケモン倒れる直前にボールにしまいよるんよね。トリトドンはレベル42に上がった。スパイクタウンに帰りたい。帰りたいったら帰りたいのよ。スパイクタウンから来たん？逆に。私が今から向かうのがスパイクタウンよね。ぐ、このままではカジレガメに乗られてしまう。ね、乗らないよ。乗らないよ。なんかしてくれるって言うやん、そこのお医者さん。いいこと思いついたぜ。俺たちカジレガメに乗るんだ。
よし、頑張れ、かじり亀。さよならです、地味チャレンジャー。え、乗っていくの？波乗り的な？え、去っていったよ。あ、追いかけてった。また助けられましたね。どうですか？サイクルライフ、楽しんでますか？ロトム自転車で水上も進めたら最高ですよね。というわけで、水上も移動できるようになるパーツを特別に追加しましょう。おー、ありがとう。改造してくれた、今。早いけど。ポケモンのロトムを組み合わせ、ターボができるようになっただけでなく、水上も走れる自転車、最高やん。さあさあさあ、ロトム自転車アクアモードで水上もスイスイ進めます。ちなみに、陸上を走るときはランドモードと言いますよ。ふんふん。アクアモードロトム、すげえ。はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。あの二人はかじり画面乗っていったんかな。そっちの方がいじめ的な感じな気がするけど。応援するんじゃなかったのか。